オゾットの館に潜入した悟空たち。次々と姿を変え攻撃を仕掛けるオゾットの分裂隊。果たして仲間を救い出すことはできるのか。この戦いを見逃すな。怒りの拳炸裂、囚われの魔の激闘。お前、今すぐみんなを解放しろ。わがままですね。そんなことするわけないじゃないですか。何？あなたはどうやら潜在的には強い力を持っているのに、それを発揮できていないらしい。それでは意味がないのですよ。体の底から溢れるパワーを解放するその瞬間食らうのが私の快感につながる。あなたの甘っちょろい、いや優しい性格、私は嫌いではありませんが、それではいけません。そういえばあなたと親しい者も吸収していましたね。何を考えてる。あなたのようなタイプの人間に力を発揮してもらう手っ取り早い方法がある。まだまだですよ。やめろ。ビデルさん、あなたの最中もそういえばいましたね。この方も痛めつけてみましょうか。貴様、星に乗るなよ。想像以上だ。強い相手だった。ん？父さん、悟空さん、大丈夫ですか？ああ、なんとかな。当然だ。それはよかった。それより大変なんです。時の海王神様と通信がつながらないんです。なんだって？とりあえず、俺は門の方に戻ってみます。わかった。ベジータ、オーラたちもすぐ向かうぞ。ああ、悪い予感がするぜ。お、ベジータ、おめもオゾット倒したんか。俺の方が先に倒していたんだ。ただ少し迷っていただけだ。父さん、ベジータさんもなんでここに。あれ、ご飯、おめ吸収されちまったんじゃねえんか。うわあ。
もう十分だ。危うくやられるところでしたよ。ご飯！嫌な展開だぜ。これで私の力は極限まで高まるぞ。ベジータ、やべえ感じになってきたな。貴様の言いたいことは分かっている。腐ったれ。またこれか。さっき時の海王神にもらったポタラ、さっさとよこせ。サンキュー。何も貴様のためじゃない。飲み込まれちまったブルマやトランクスのためだ。これはすごい力だ。神をも超える力かもしれん。よう、オゾット。お前が超えたがってる神の力ってやつを見せてやるよ。ああ？なんだ、この凄まじいパワーは。これじゃまるで。よう、あんまり隙を作んなよ。すぐにぶっ飛ばしちまうぜ。これじゃまるで本物の神の力じゃないか。人間ごときが。いいでしょう。あなたも食らう。やってみな。ほいほいっと。ほれほれ、どうしたどうした。神の力を超えるんだろう。こんな。ふっ。おっと。じゃあそろそろ遊びは終わりだぜ。これが俺の本気だ。覚悟を決めろよ。おめえ外に出られたんだな。父さんたちこそどうしてここに。ここはオゾットの体内ですよ。なんだって。こんな部屋入るときあったか。館の形が変わってやがる。なんだこいつら。どうせあのオゾットの野郎の分裂体だろう。でも時の海王神様の身に何か起こっていることは確かです。早く行かないと。スーパードラゴンボールヒーローズ。ご飯を吸収したオゾット、立ち向かうは最強の合体戦士ベジット。最大7枚。君もドラゴンボールの世界へ飛び込もう。大人気レジェンズコラボ第3弾は、これがスーパーサイヤ人ブルーだ。シャロットがさらなる覚醒へ。メテオミッション4弾は豪華カードが盛りだくさん。ゲームオスマン。未来をつなぐ戦士キャンペーン。トランクス未来にまつわる戦士たちの超かっこいいカードに、金色のサイヤ人キャンペーンも。さらにお店で遊んで大当たりが出ると、これはすごい。ベジットとゴジータの夢の共闘が実現。スーパードラゴンボールヒーローズメテオミッション4弾、4月25日稼働予定。